있어봐요. 지나가야지.お酒のジン、どうぞ。カゴ。買う？前回買ったのがこれよね。いいね。これ2合分やったぞ。そうよね。塩塗りにした。いいかもね。足りる？これとこれ。マスカットみたい。つい。ちゃんとなんかテントがいっぱい立ってる。あんな感じだったと短い。そうね。下行っちゃないよね。なんかえらいうるうるしよる。大丈夫？ワンちゃんの声が賑やか。とりあえずここは終了する。散歩はこれで。でまた別のところさせる。
ちょっと少ないね。やっぱ買い足してばよかったから。よかったね、あそこで前のしかった。はい、今から炊くね。そうきたか。お茶とウイスキーのコラボ。今蒸らしてる。お父さん。ほら。そして身がまんべんなく渡るように混ぜる。焦げてるよ、ご飯。お焦げというより、ほら。黒いよ、焦げ。力がいい？ざまり合いするつらい。いいね。なってるのは誰ですか？いません。で、小麦。きのこきね小麦。いいね。お家でキャンプいいね。なんもちょっと下行ってくるって言っただけ。